皆さんこんにちは。イデキュートヨタインター店の筒井です。こちらのタイヤダバンティ2355518トヨタハリアーに装着予定です。撮影の風景は後日動画に上げますので、そちらもご覧ください。車の車種はトヨタハリアーです。当店の詳しいタイヤに関する説明は説明欄に記入してあります。そちらも合わせてご覧ください。それでは皆様のご来店をお待ちしております。